アメリカ、ミネラマユの隠し玉、はいはいはい、はい、エージェント翔くん、オルンチュテオルンチュテアメリカでーすそんな感じなんですか、わかんないエージェントのみんな、オルステあ、直されちゃった。みんな、よくできたね。ミネラマユでーす、よろしくお願いします。ということで、始まりました、隠し玉、今回第12回目の放送でございます。この番組は私たち2人が声優界の秘密兵器を目指し、ここアジトでエージェントの皆さんとあれやこれやと奮闘していく個性爆発な番組となっております。そしてアメリカさん、お誕生日おめでとうございます。よく言えたね。どうしたのどうしたの。はい、ここでここでここで挟んでくるんだ。もうドンピシャで、本日アメリカさんのお誕生日でございます。もうドンピシャって初めてなのよ。すごいですよね。そう、生放送してる。わーい、来てるよ。やったー、すごーい、わーいわーいわーい、すごい、おめでとう。爆弾爆弾、すごい、パチパチ、嬉しい。ということで本日のメニューですが、本日のメニュー、メニュー、メニューとは、うん、本日のメニュー、なんだこれ、お品書き本当だ、初めてやる、前半はフツオタとミッションリベレーション、うん、そして後半はミッションバースデーバッシュ、うん、ということで安倍さんおめでとうの乾杯とお誕生日をお祝いするコーナーをやりますので、皆さんぜひとも乾杯のご用意をよろしくお願いいたします。そうだよ、みんなでみんなで、どうせならやりましょうやりましょう。騒ご騒ご、はい、やったー。ということでね、前回は浴衣会を、そうでしたよ、浴衣だよ、みんな今回誕生日会と、すごいなんかイベントラッシュですね。イベントラッシュですね。なんか色物がねえ、来ますね。前回の浴衣会見たよっていう方、はい、いかがでしたか、いかがでしたか、浴衣、浴衣、もう涼しくなってきたから、そうですよ、前回終えといてよかったね。本当ですね、9月の放送も今日最後なので、みんな見たよって、ありがとうございます。嬉しい、嬉しい、あー、よかよか。ねえ、世間はまたやってくる3連休。そうなんですよ、多いですね、祝日が多いね。さっき知りました、私。まあ我々はね、毎回なんかゴールデンウィークの時も同じような話したんですけど、関係ないからね。そうですね、何の日なんですか、月曜日、ん、何の日、何の日教養教養、何なの月曜日は。今週の月曜日は敬老の日だったんですよね。あ、そうだそうだ、何の日、ん、止まっちゃった、体育の日、パチ、わかんない、止まっちゃった、止まっちゃったね。あ、秋分、秋だ、なるほど、秋が始まるのだ。そうですよね、深まってきましたよ。もう9月だって、10月入ったら完全に秋スタートですよ。そうだね、でももう感じてない秋。もう確かに、うん、でもなんか結構最近涼しい日と暑い日の差が激しくて、うん、そう、そう、台風とかも来てるから。そうですよね、いやね、いやね、今日なんかも東京は結構暑くて。あ、暑かった？今日暑かったです。あら、え、私結構体感心地よかった。本当ですか？うん、私だから日焼け止め持ってくるの忘れたんで、やっべやっべ、いやー、塗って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 、皆さんもね、ぜひぜひ体調にはお気をつけください。教育番組ではでは早速最初のコーナー行きたいと思います。はい、こちら、ふつおたコーナー。はい、皆さんいつもたくさんのお便りありがとうございます。早速紹介をしていきたいと思いますよ。ではでは、コードネーム、ちくちゃんからです。ちくちゃん、ありがとう、ちくさん、ちくちゃん、かっこ女性エージェントですと、ちくちゃん書いてくださってる、みんな書いてくれるととても喜ぶし、そうです、ね、優先的に読みます、ありがとう。アメリカさん、ダムユちゃん、オルステ、オルステ、アメリカさん、お誕生日おめでとうございます。おめでとうございます。自分で読んでる、ありがとう、ちくちゃん、ちくちゃん、ありがとうこんな素敵な日に隠し玉の放送を当ててくださった上官、ありがとうございます。すごい、上官にもね、感謝感謝。リカさんに伝えたいことはたくさんあるのですが、一言、どうしよこれ大好きでーす、びっくりマーク3つ、かわいちゃった。キラキラした楽しい1年になりますように、うん、記念日に目を通していただけて嬉しいです、うん、喜んでもらうたびに幸せもらってます、読んでもらうたびに幸せもらってます、ありがとうございます、ということで、いやー、大好きです、どうしよう、こんな
が一番いい、一番いいよ。あ、嬉しい。なんだろう、うん、やっぱさ、推しを前にね、好きな人を前にすると語彙力ってなくなるけど、低下しますね。でもそれが一番届いてる、本人には。そう、嬉しい。チコちゃん、ありがとう。メールを打ってる時もきっと幸せな気分で言ってくださったんでしょうね、チコさんは。そんな、あ、そうですよね。だって推しの誕生日当日にこうやってお祝いできるって素晴らしいですね。素晴らしいな。どうしよう、高揚してる、だいぶ。そうです。でも今回、うん、なんか結構お誕生日やっぱおめでとうっていうお便りがたくさん来ているので、はい、続いて読んでいきたいと思います。コードネーム、ま、喫茶ひまさんからです。ありがとうございます。ひまちゃんだ。また女性なんですね。ごめんね。ちょっとね、優先的にね、こちょっとねやはりね、はい、アメリカさんだ、まゆちゃん、オルステー、オルステー、リカさん、はい、誕生日おめでとうございます。ありがとう。はい、私にとってリカさんは、うん、女性として前を向けるようになったきっかけをくれた大切な人です。どうしましょう、どうしましょう。はい、8回目の時のミッショントラブルバスターの時に、うん、髪型についてのお便りが読まれた際ありましたね。読んだ、リカさんが、うん、女の子の背中はいつでも押すよと言ってくださったのが本当に嬉しくて、こうして毎回のようにお便りを送ろうと思えるのも、うん、リカさんが背中を押してくださったからです。本当にありがとうございました。そしてこれからもリカさんのことをずっと応援しています。いやー、嬉しいよー、嬉しい嬉しい、いつでもおいで。本当に背中を押すどころか、もう受け止め、こっちだから、受け止め、本当に願ったりかなったりというかね。いつでも飛び込んでいらっしゃい。本当にでもいいですね、うん、こうやって前を向けるようになったきっかけをくれた人。そうなんだ。本人にはね、自覚がないしね。そんなこんなね、大それたことを言ってくれるの、ひまちゃん。でも、どうしましょう。アメリカさんの言葉でこうやってね、うん、心動かされた人は他にもいるかもしれませんから。先輩、どうしましょう。やっててよかったよ。この仕事をしててよかったよ。生まれてきてよかったよ、本当に。生まれてきてよかった、今感謝してます。いや、こうやってね、お便りを読むごとに実感します。いや、意味がある、意味が、とても。ありがとう。私もそんな人間になりたい。黙っちゃった。深いな。どうしたの。いつか、そうですね、誰かに、うん、そうやって背中を押してあげられるような存在になりたいと思いました。いや、安倍さんの隣にいてそう思いました。そういうのはでもね、無自覚なんですよ。あ、そうなんですか。もう始まっているかもしれない。知らないうちに。私の知らないうちに。そう、そうなのかな。そうだ、きっと。そうだったらいい。未来を見て。だといい。そうだったらいい。大丈夫だよ。君は未来有望な後輩ちゃんだからね。ああ、嬉しい。押していくよ、私は。めっちゃ嬉しい。そうだそうだ。ありがとうございます。あやかりて。あやかりて。わからない。あやかりて。よーし、じゃあ続いてです。はい、コードネームおでんかんさんからです。ありがとうございます。アメリカさん、どうもゆうおるせー。おるせー。アメリカさん、お誕生日おめでとうございます。おめでとうございます。あ、実は本日9月20日は僕の誕生日でもあるんです。アメリカさんと同じ誕生日。もう、何これ、共越至極でありますが、わからない、共越至極でございます。あと3時間もないですが、良い誕生日を過ごしましょう。そっか、3時間、そっか。ではくじ過ぎてるので、あ、名前からアメリカさんと僕におめでとう聞きたいな。おいアメリカさん、今日誕生日だぞ、言ってくれると思うか。一緒だよこれ、一緒に。私とまゆちゃんから、いや、みんなでお祝いしようよ。じゃあね、9月のみんなでも、9月20日誕生日の皆さん聞こえますか。お誕生日おめでとう。どうだ、てか見てくれてるかな、おでんかんさん。見てくれてますか。見てくれ、特定したい、特定したい。おめでとうです。そうなんですか。うん、うち周りにいる。あ、でも確かに私の周りにもね、9月生まれ結構いる気がします。まとめてお祝いしましょう。そっか、もう3時間もないんだね。そうですよ。はぁ、もう9時過ぎてますから。終わってしまう。あと3時間有限だ、有限。有限。そうです、有限。怖いね、タイムリミットが迫って。まあ、でも誕生日ってそんな1日で終わるというか、この1年をね、幸せに過ごせますようにっていう日ですから。祈願。おぉ、幸せになりたい、なりたい。あ、すごい、すごいすごいすごい、まゆちゃんからのパワー、後輩ちゃんからなんか吸い取りたい。え、なんだ、吸い取る。
神じゃないですか。疫病神かなみたいな。え、怖いね。怖い。あ、怖いね。怖いね。やだやだやだ。ではでは、はい、続いていきたいと思います。はい。コードネーム青いバイク乗りさんからです。ありがとうございます。ありがとうございます。アメリカ玉ゆオルステー。オルステー。そしてアメリカさん、うん、お誕生日おめでとうございます。いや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 、ありがとうありがとう。いつも迷走してしまうのですが、うん、こういうメールの書き始めの文章をどうしたらいいのかが分かりません。めっちゃ分かる。今回であればお誕生日おめでとうございますと言えるのですが、うん、例えばファンレターなどを書いた時は、うん、アメリカ様、峰田真由様へ、いつも応援しています青いバイク乗りと申しますのように書いてしまい、固い、なんか事務的と自分でツッコミを入れてしまいます。お二人はどんなお手紙が読みやすいなとか、こんな手紙をもらって嬉しかったというものはありますか？よければ参考にさせてください。それではオーバー。オーバー、え、全然ね、丁寧だなって思うし、なんか硬いっていう風に思うんですね。全然ね、全然思ってる以上に我々はね、はい、楽しく嬉しく読ませていただいてるけどね。すごい気持ちはわかります、うん、なんか仕事のメールとか打つ時もそうね、いろいろ気にして敬語とかいろいろ調べながら書いたりして。そうなんですよ、結構ね、事務所のね、デスクさんとの、あ、ビームスのねそう、事務所の話なんですけど、なかなかこう社会人的なね、はい、メールのフォーマットを打つんですよ、我々ね。そうですね、うん、だからなんか私昔から、うん、作文とかもすっごい苦手なんですよ。あら、文章の書き始めわからないし、長文書けないし、それこそ今、うん、直面やってるんですけど、うん、長文打つのめっちゃ時間かけて打ってます。あ、そうなんだ。2時間ぐらいかかってくる。添削したい楽しそう。文章書くの苦手なので、うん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 、だからすごい気持ちわかりますね。こんな手紙をもらって嬉しかった。いやでも嬉しいのは、私あの近況報告をしてもらうのがやっぱり大好きで。あ、確かに確かに。そう、それこそなんかね、さっきさあったじゃん、ひまちゃんもさ、なんかこう悩みとか言ったり、なんか自分のこう近況でさ、例えば社会人になりまして、はい、そのなんだか4月から入社しました、こうなりましたとか、うんうんうん、結婚しましたとか、そういうなんか人生の岐路をね、報告してくれるのがめっちゃ嬉しくて。私たちはこう番組とかで近況報告できるじゃないですか、うん、でも、うん、皆さんがどういう風に過ごしてるのかっていうのは、そういうお便りとかお手紙じゃないとわからない情報なので、確かにそれは嬉しいですね、うん、情報交換をしたい、情報、確かに共有したい。そう、そして私は女の子をめっちゃ優先的に読むから、はい、結構把握してる、女子の女子の映像セットを把握されてますよ、皆さん。気をつけろよ何を気をつけるんでしょうかとりあえず気をつけてください。はい、包み込みます。で、私昔もらって嬉しかったなっていうお手紙が、うん、なんか最初書き始めに、うん、なんか自分はなんか字が汚くて今までお手紙書いたことなかったんですけど初めて書きましたみたいな、ありがとうって。で、一番最後の最後に字が汚くてすみませんでしたって書いてあって、そんなことない、謙虚、そんなことない、嬉しいよと思って。あるあるあるね、嬉しいですね。でも、うん、そうやって自分の字でお手紙を書いてくれるのはやっぱ、そうね、あとなんかさ、イベントのすぐ直後に書いてますこれ今みたいな、なんかすごい生々しいさ、気持ちをさぶつけてもらうの大好きだから、そう、なんかあれもなんか、ね、私今飛行機の中で書いていますとか、それこそあって飛行機の中で、そうそうそう、だから ちっちゃいじゃん、ああいうとこの機内の机って、うん、だから読みにくくてすみません、実は機内ですみたいなね。面白いですね。そう、いろんなシチュエーションあるんだなと思いつつ、いやでもやっぱどんなお手紙でも嬉しいです。一番嬉しい、ありがとうございます。本当に励みになりますので、ありがとうございます。読んでるんだよね、我々ね。そうですよ、ちゃんと届いてるからね。手を貸しておりますので、うん、ありがとうございます。ありがとう。はい、ということで、はい、はい、ということで、うん、以上、ふつおたコーナーでございました。はい、じゃあ次コーナーいっちゃいますか、こういうやつ。はい、はい、こちらです。ミッションリベレーション。あー、ちょっと久しぶりかもしれない。そうですね、こちらのコーナーは命がけのミッションに挑んでいるエージェントの皆さんが、うん、同僚エージェントの私たち2人に、今だから言うけど、こんな時に言うのもなんだけど、お前には
言っておくよとフラグを立てながら自身のフェチや黒歴史、あと自身が抱えるコンプレックスなどをリベレーション、つまり暴露していくコーナーでございます。はい、じゃあ早速紹介していきたいと思いますよ。コーナーネーム屋根裏の観測者さんからいただきました。ありがとうございます。エージェントベリカ、エージェント DMI、ダマユ DMY、おろして、この屋根裏に潜んで観測を始めてから半年近くが経つが、最近気がついたことがあるので聞いてほしい。半年越しのね、どうやら僕は女の子の髪の色の一部が違うのが、つまり髪にメッシュが入っているのが好きだったようだ。気づきましたね。昔は黒髪至上主義で、今でもダマユのような真っ黒な髪が一番好きなのは変わらないのだが、あら、銀とか青とか紫とか緑とか派手な色の髪も普通に好きになってしまった。だが、とりわけ染めているのでもエクステでもメッシュで一部分だけ色が違うと、なぜだかそこにセクシーなものを感じてしまうんだ。セクシーなものを感じてしまうそうです。先日のダマユの某ステージで最後の曲の時にエクステで横髪にメッシュを作って出てきた時は、もう刺さりすぎて思わず声を上げそうになってしまったくらいだ。なるほど、ありがとうございます。2人は女の子の好きな髪の色とかあるだろうか。それでは僕は屋根裏から観測をする任務に戻りたいと思う。グッドラック。グッドラック。あ、いらっしゃい。カサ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 つって、なんか音が聞こえてきた。何を観測しているのかしらね。ちょっとなんか似たようなお便りがもう一つ来てましたので、はいはい、読みたいと思います。コードネームしがらなみさんからです。ありがとうございます。しがらなみさん、ありがとう。アメリカさん、みなだまよさん、聞こえてますか。何あなたたちがこの通信を聞いているとき、はい、私はもうそこにはいないでしょう。フラグ、どうした爆発する、今まで黙っていたことを告白します、うん、私は赤やピンクなどのパンキッシュな髪色が大好きです、うん、特に毛先だけとかインナーカラーとか大好きなんです。お二人には染めてみたい髪色などはありますか。ぜひ返信いただけると嬉しいです。はい、無事返信を回収できることを願っています。それでは、大丈夫かしがらなみさん、どこに行ってしまったんだ。ねえ、この放送見てるかい。通信が途絶えた。髪届きますね、みんな髪ネタ。そうですね、髪色、うん、私も結構派手髪が大好きなんですよ。あれ、それこそ今、はい、でも黒髪なんですけど、うん、事務所に所属する前までは私髪染めていまして、うん、あらー、この話したことないですね。そうなんですよ。レアじゃん。そうなんです、茶髪とか赤っぽい色とか入れてたんですけど、そう、なぜ黒髪に戻したかというと、うん、まあ、所属する際印象がいいかなーってまあね、まあね、清楚に見られるかなーって。それこそだってさ、黒髪至上主義、うん、やはりありますよ。いや、でもそう言っていただけるの、うん、黒髪はしっかり。いや、キューティクル取り戻すのめっちゃ時間かかりましたけどね。実はタンパク質を取ろう。髪染めるとそうなんですよね。そっか、インナーカラー私入れてたな昔。何色入れてたんですか。アッシュ系の。わー、でも大変なんだよみんな、やっぱりね、うん、それなりのねダメージがきますからね。きますね。髪は一回でブリーチ脱色をしていかなきゃいけないから。そうですね。そうなの。でも私もあれなのよ、ブリーチをしたきっかけが、はい、キャラ寄せだったから。あ、そうだったんですか。そう、なんかね、初めて出たライブでキャラに近づきたいって思ったから、うん、その時はボブだったんだけど、はい、でもすごいなんか今綺麗な。ほんと？ちょっとなんかグリーンっぽく見えるんですけど。あ、これのアッシュ。アッシュですか？アッシュすごい綺麗な。お任せしてるんだけど。そうなんですよ。じゃあまゆちゃんは今後ちょっとまあ染める予定はないんだね。じゃあね、染める予定、ね、そうですね、インナーとか入れたいなって思ってるんですけど、いかがでしょうか。どうなんですか。ねえ、でもさっき黒髪が好きって言ってくださいましたしね。そうそうそう、どうしようかな。常に髪型を迷っているので、コロコロ変わる人いるしね。とか言いつつずっとこれなんですけどね。え、でもステージとかでさ、気分をちょっと変えたいときに、うん、まあそうです ね、ライブで長い服でつけたりとかしたことあったので、うん、もしかしたら今後そういうキャラ寄せでやるかな。いや、だろうな。楽しみ。写真撮ってね。撮ります。ちょうだいね、見たい。見るとしたらブルー系がやっぱ好きなので。おー、それこそターコイズブルー大好きなんで。よきよき、見たい見たい。まあどうなれるか楽しみですね。ねえ、ゆっくり考えていきたいと思います。はい、はい、まだいけるかな。はい、はい、私さっき読んだっけ。あ、はい、はい、おい、え、
コードネームグラファイトさんからです。ありがとうございます。ありがとうございます。アベリカさんだまゆオルステー、オルステー初投稿です。ありがとうございます。ようこそ。いや初めての人はね嬉しいよ。そうですね、うん、少し前から気になって、無料放送を見ていたのですが、うん、前回からチャリンチャリンさせていただき、過去放送も楽しく拝見させくそわわ追っ手に見つかった。ここは俺に任せて先に行ってくれ。絶対振り向くんじゃねえぞ。あ、ごめんなさい。見ちゃいけないよ。最後に、うん、ザレ事として聞き流してほしい、うん、俺は女の子が少しきつめのニーハイを履いている時に起こる、ニーハイと太ももの境界線周辺のニーハイの若干の締め付けからの太もものプニット感がたまらなく好きなことに気づいちまったんだ。二人はどう思う？じゃあな。あー、グラファイト大丈夫か。消滅、グラファイト消滅しちゃう。なんだっけ、ね、プニットってことはちょっとだからお肉が乗るってことでしょ。そうですね。締め付けの上に上にってことですよね。いや最高だよ。あ、なんかハムハムしたい。ハム美味しそう、美味しそう。確かに触りたくはある。なんなら、うん、他の子の触ったことあるね。積極的に触りに行くよね。なんなら触っちゃう、つい手が出てしまう。危ないですね、こんなこと言って。そう、でも実際これってなんか見てるのとなるのとでは違くて、たまれなくない？自分がさ、に入って、まあ、自分のはさすがに何も思いませんけど、辛いんだよ、辛いんだよ。そう自分の足だとそうですね。そうなのよね、女子あるあるなんですよ。結構勇気がいるの。あれはもうなんか整ってる人じゃないと許されない領域っていう、そう、やっぱでも足の形が綺麗に見えてしまうので、ラインが。そうね。あ、質問ですか。はい、質問、どうぞ。黒ニーハイ派ですか、白ニーハイ派ですか。うわー、ちょっと待って、どっち。それは肌の色は何色ですか。肌の色は、まあ、色白、平均的な。あ、黒派が多い。黒多いか。でも最近白もいいよ。白も、白、私前衣装で白ニーハイ履きました。衣装で。そうです。あら白はね、なかなか難しい。そう、ラインとかが入ってるとさ、こうなんかシュッとね、見えるんだけど、うん、もう朝食だからさ、そんなよくね、やっぱ白ニーハイの方が引き締まってる。不難ではあるけど、まゆちゃんの白ニーハイ見たいな、お姉さん。そっか、お仕事で。そうなんですよ。そっかそっか、良いですね。で、黒ニーハイか白ニーハイ派かって聞かれたら、私は黒タイツ派ですって答えます。おいどちらでもない、天秤にもかけていない。そうなんですよ。なるほどね。そんなこと言ったら私は何も履かないでほしい。あ、生足ですか。はい、生足一択ですか。はい、大好きです。いやでも、恥ずかしい、うん、布一枚ある方がちょっと色気感じません。まあそれはね、それはもうタイツのまたね、デニールの話になりますけれども、まあ、そうなんですよね。そうね、回り回っても今私はあるがままのね、生まれたままの姿が大好きなので、はい、何もまとわないでいただきたい。足が綺麗な人なら何でも OK。 そうなんです、素材を生かしたいわけです私はね。そうもったいないから出していこうね、みんな出していこうね。秋ですけど、秋になったら、そうですよ、タイツの季節です。そっか、増えてくる。やったね、みんな、やったやった、タイツ解禁して、みんな女子高生たちがカーディガンを羽織り始める。ありがとう、カーディガン大好き。見てるぞ女子高生、マフラーも増えてくるよ。ありがとう、嬉しいね。やったー、小物大好きだからな。いい季節ですね、一年中いい季節ですよ。行きやすい、本当に行きやすいね。はい、では、はい、続いてもう一ついきますかね、うん、はい、じゃあ、こっち、はい、いきまーす。コードネーム、ピンギーさんからです。ありがとうございます。これは、ずっと言えなかったことなんだが、どうした？エージェントアベリカの誕生日である今だこそ、うん、今だからこそ言うよ、うん、スポーツウェアを着て運動している女の子って最高に可愛くないか。可愛い、すごく健康的だし、なんといっても頑張っている姿が心に刺さるんだ。異常。なるほどね、わかる。でもどこまでなんだろう、あのスポーツウェアって言っても色々ある。そうなのよ、そうなのよ。なんかね、ジョギングしてるさ、うん、ちょっとあのパンツ系の中からレギンス、そう、あれじゃん、レッスンに来てるの、あれ。そう、嬉しい嬉しい、来てほしい、みんな。レギンス、ダンスの
あれ何なんだろうね、あの良さあの良さだったり、うん、でもなんかスキーウェアとかさ、それこそ、あ、そっか、それもスポーツウェアですか ね、いろいろ幅広いわけですよ、うん、いやー、いいの、いや、さっき秋の季節、秋始まるよって話したんですけど、うん、スポーツの秋ですからね、そうですよ、スポーツは女子また増えちゃうかもしれません。体操着、え、体操着、運動会とかって季節いつなんですか。今いろいろあるからね、 秋だった、私も秋でした、うん、ジャージだった、でも、うん、私もそうですね、ジャージだった。ブルマ、ブルマって都市伝説じゃないの。最近あるんですか。都市伝説ではない、ブルマって最近、そう、ブルマはさすがにかいろいろ引っかかるのかな。そうなんじゃないですか。ブルマ世代、ブルマだった世代、え、嘘、はい、ブルマ世代いる。あ、びっくりした、おびっくりした、びっくりした、聞いてみた聞いてみた、ブルマ世代、ブルマやった、本当に、そうね、中学、いや、ショーパンとかいうレベルじゃないから、ブルマは中学、ブルマだと思います、食い込んでるでしょ、だってブルマって、ブルマ、ブルマさん、いや、確かに生でブルマ見たことない、見たことないよね、え、見てみた、え、見てみた、え、どうしよう、あ、ブルマの上ってさ、はい、ちょっとピチピチのなんか、はい、そう、白のね、白のここに名前が入って、そうで、ね、ね、ね、どうしよう、どうしよう、やっぱ二次元からの情報が多いので、そうなんです、そうなんですよ、なんか見たことがないからね、見たことないので何とも言えないんですけど、あー、かわいいだろうな、うん、スポーツの秋に限らず、うん、読書の秋、うん、文化系、あとなんだ、食欲、食欲の秋、読書、うん、どう、何言いました、スポーツ、読書、食欲、食欲、うん、芸術だ、あー、そうだ、芸術の秋、そうだ、芸術、うわー、ね、欲望が爆発するね、うん、楽しみだ、楽しみです、女子の皆さんぜひぜひスポーツウェア着てください、ね、積極的に着てほしい、なんか私服でもスポーティーなの好きだな、あ、わかります、うん、直目でも書いたけど私はスポーツサンダルが好きだよ、女の子の、でももう見れなくなるんだ、夏が終わったから、確かにね、まあでも秋は秋の楽しみがありますね、あります、ブーツなりね、ブーツ買わなきゃ、好き、え、買ってほしい、履いてほしい、プレゼントします、ね、あ、違う、そっちじゃない、あ、買って履いてほしい、そうそうそう、結局毎年なんか黒いブーツ履いてるので、たまには可愛いムートンブーツとか、うん、似合いそう、モコモコのやつ、本当ですか、うん、どうだろう、でも私の服、着てる服のジャンルからして、あ、ムートンブーツってどうなんでしょうね、どう、色にもよるんじゃない、でも確かに、うん、色によって変わりそう、それこそ阿部さんに選んでもらおうかな、え、秋のコーディネート考えてる、口実じゃん、一緒に行けるそうですよ、なんかいつか洋服一緒に見に行こうみたいな話してから一緒に行ってないです、行ってない、行ってない、行きましょう、行きましょう、すぐ行く、すぐ行こう、すぐ行きましょう、秋支度ですよ、皆さん、ピピー、はい、ピピピピー、ということで、たくさんお便りありがとうございました、ありがとうございました。それでは、はい、早いですね、前半ミッションコンプリートオーバー、イエーイ、何ですか、わかんない、ありがとう、はい、隠し玉無料パートは午後で終了となりますよ、はい、ということで後半はハッピーバースデーの乾杯とミッションバースデーバッシュをやりますので、皆さん乾杯のご準備よろしくお願いいたします、乾杯しよう、はぁ、来た、これ抜かれるのかな、どうぞ疲れてるから映さないで、疲れてるから顔映さないで、嘘だよ。後半はもっと近づいてお話がしたいから、君はこのまま来てくれるかな、どうかな、待ってるぞ、待ってるぞ、大変大変、うん、かわいい、みんな来て、好きやん、来て来て、それは好き、いやー、再入会再入会、みんな会いに来てね、やば、先輩すげえ、いやいやいや、やっぱすげえ、ね、即興ですからね、今のセリフ、すごい、
はい、ということで、隠し玉では皆さんからのお便りを募集しております、はい、詳しくは公式ツイッターなどでお知らせしますので、チェックしてください、はい、そして次回の放送は10月4日金曜日になります。10月でございます。はい、それではエージェント諸君、後半パートでお待ちしています。待ってるよ。バイバーイ。バイバーイ。